ありがとうございました。次に村上雅俊君。委員長。村上雅俊君。日本維新の会の村上雅俊です。今日はですね、3つの点についてお伺いしたいと思います。1つ目は本日議題となっております旅券法、そして租税条約について。2つ目はですね、岸田外務大臣、ゴールデンウィークに、中南米に、外遊されたわけですから、その成果と意義についてお伺いしたいと思います。そして3つ目はですね、先ほどの質疑の長島委員に引き続いて海外における武器使用について伺っていきたいと思っております。まず、ですね、1つ目はですね、大臣の方からゴールデンウィーク中の中南米の3カ国の歴訪された、意義について、この TPP についても焦点が当たって報道されているわけですけれども、ご感想、そして、成果について外務委員会での、ご報告をお願いしたいと思います。外務大臣岸田文雄君。私は4月28日から5月の5日まで、メキシコ、ペルー、パナマ、そしてロサンゼルスを訪問させていただきました。そのうちこの中南米3カ国では各国の大統領あるいは外務大臣、こうした要人と会談し、メキシコにおいては我が国のこの対中南米政策ということでスピーチも行わさせていただきました。まず中南米につきましては、この製造拠点あるいは資源の確保、成長する市場あるいはこのインフラ輸出、こういった観点から、この我が国にとってこの中南米地域、これ経済的重要性、ますます、増大しているということ を感じて、書いてまいりました。各国の外相に対しまして、この日本企業の進出増大を受けてビジネス環境の改善、こういったことを要請させていただきましたし、またTPP 交渉参加国でありますこのメキシコ、ペルー、こうした国との間ではこの環太平洋の経済連携を推進するということで、一致をさせていただいた、こういったことであります。中南米につきましては、こういった経済的な視点からもですね、我が国にとって、重要度が増していると感じていますが、合わせて中南米諸国今33カ国あります。そして G20 の中にもですね、3カ国が、この加わっている、こうした状況の中でこの近年国際条理での影響力、これが高まっていると感じております。ですから国連改革ですとか、この軍縮不拡散あるいは気候変動、こうした国際的な課題について、中南米と対話を深めて連携を図ること、こうした重要性も感じてきたところであります。先ほど申し上げましたこの中南米政策スピーチですが、日本の外務大臣としては6年ぶりということですが、中南米との間で今言った背景、今言ったこの視点を背景にですね、経済関係の強化と合わせてこのルールに基づいた国際社会の形成、こうしたことを進めていくということを訴えさせていただきました。中南米へ回りまして、全体的に感じましたのは親日的な感情と、そして日本に対する大きな期待でありました。日系人の方々あるいはこの現地関係者の方々との意見交換を通じて二国間の関係一層強化を図っていきたいと感じてきたところであります。委員長。村上雅俊君。大臣、6年ぶりに中南米についての政策のスピーチをされたということで、中南米の諸国に対して非常に前向きなポジティブなメッセージを発することができたのではないかと私自身も感じるところであります。その中でですね、スピーチの中で、グローバルに手を携えて、ルールが支配するより良い国際社会を目指しましょうというふうに中南米の国々に対して呼びかけをされたというふうに私自身承知しておりますけれども、これはですね、私の理解では、中国という国を念頭に置きながら法の支配を重視する我が国の外交姿勢というものを、示されたというふうに私自身は理解しておりますけれども、外務大臣としてはどのようなことを念頭に置きながら
こういった言及をされたのでしょうか。岸田外務大臣。スピーチにつきましてはですね、今申し上げた中南米のこの経済的な視点、また国際条理における存在感、こうしたこの点における重要性に鑑みて、ぜひ共に国際的なルール作りを通じて国際社会においてしっかりとこの平和や繁栄に役立つよう努力をしていきたい、こういったことを申し上げた次第です。20〜30年前、この中南米といいますと、この内戦ですとか債務不履行ですとか通貨危機ですとか、こういったニュースが日本の国内で流れることが多くありました。しかし今や中南米、このどの国においても民主主義が浸透し、そしてどの国もですね、この高い経済成長率を誇っています。日本の国もですね、近年この経済の厳しい状況が続いたわけですが、今この新しい政権の下で経済の復活を図ろうとしている、共にこうした経済の面でも協力をしていくことによって大きな成果につなげていきたい、こういったことを申し上げ、また国際条理においてもこの軍縮不拡散ですとか環境ですとか、あるいはこの気候変動ですとか、こうしたこの国際的な課題について共にこのルールに基づいてこの協力していこう、こういったことを力を入れて申し上げたわけでございます。特定の国を意識した等というのではなくして、前向きにぜひ中南米と日本との間で今言ったような点において協力をしていきたい、こういった思いを強く込めさせていただきました。村上雅俊君。中南米の訪問について最後に1点だけ改めて確認させていただきたいと思いますが、 TPP の交渉という点についてはどのような成果というかを挙げてこられたのでしょうか。スピーチの中でですね、またご答弁の中でも環太平洋の経済連携を推進するということで我が国と中南米の諸国で一致したということをお答えになっておられますけれども、 TPP ということに限定すればどのようなことが、成果としてあるでしょうか。岸田文雄外務大臣。今回の訪問先のうち、TPP 交渉参加国でありますこのメキシコおよびペルーのこの大統領をはじめ、要人からは我が国の TPP 交渉参加に対して改めて支持と歓迎の意が述べられました。これに対して私の方からはですね、ぜひメキシコあるいはペルーに対しまして、日本の国としてはこのぜひスムーズにそして早期に交渉に参加したい、と考えていることからして、ぜひこのスムーズかつ早期の交渉参加にご協力をお願いしたいということを申し上げさせていただきました。両国からもこの日本の交渉参加に向けて協力していきたい、こういった意向が示されました。村上雅俊君。はい、それでは租税条約に移りたいと思います。先ほど最初にですね、冒頭に薗浦委員の方から概括的な、質問がございましたので、私の方からですね、特定の、条約に絞ってお伺いしていきたいと思います。日本とポルトガルの間の租税条約ですけれども、我が国と EU の間で現在 EPA の、交渉も行われているところでありまして、我が国とそれからヨーロッパの間の経済連携というものを深めていかなければならないという点、これは双方が一致しているところであると思います。ポルトガルという国についてはですね、我が国の自動車メーカーを中心にして34カ国が平成23年10月の時点で進出していて、我が国にとってもヨーロッパの中で極めて重要な生産拠点であるというふうに理解しておりますが、日本とポルトガルの間で租税条約を結ぶ意義というのはどういったところにありますでしょうか。委員長。鈴木俊一外務副大臣。まず日本とポルトガルの租税条約の概要について、お話をさせていただきたいと思いますが、
この日ポルトガル租税条約、これは我が国が諸外国の間で締結した租税条約と同様にですね、国際的な二重課税の回避を主たる目的としたものでございます。そして我が国とポルトガルとの間での課税権の調整を行うというものでございます。それで主な内容でありますけれども、まず一つに、事業活動によって生じる所得につきましては、企業が進出先に工場などの恒久的な施設を設けて事業活動を行っている場合においてのみ、その恒久的施設の行う事業活動によって生じる所得に限定して進出先において課税をする。そして二つ目に、利子配当及び使用料に対する源泉地国課税を減免をする。そして三つ目といたしまして、本条約に適合しない課税というものが発生した場合には、納税者からの申し立てに基づいて税務当局間で協議を行い、合意によって事態を解決することができる。そして移転価格課税事案につきましては、2年以内に税務当局間の協議で解決できない場合には、納税者からの要請に基づいて当該事案は仲裁に付託される。4つ目として、税務当局間で租税に関する情報交換を実施をするという概要でございます。そしてその意義につきましては、この条約を締結することによりまして、日本とポルトガルとの間の二重課税を回避するための法的枠組みが整備されることとなりまして、脱税等を防止しつつ、両国間の人的交流及び経済交流が一層促進されるという、そういう意義があると考えております。委員長、村上雅俊君。副大臣のご答弁の中で、利子とかそれからですね、源泉地国免税についても、お述べになったと思いますが、我が国とそれから他の欧州諸国、ポルトガル以外のですね、欧州諸国と近年締結した租税条約においては、例えば使用料や、金融機関の、受け取り利子については源泉地国免税としていますけれども、我が国と今回 そのポルトガルの租税条約については、それらの所得について源泉地国免税としてはおりません。その理由というのはどういったところにあるでしょうか。鈴木俊一外務副大臣。租税条約について一般論として申し上げますと、所得の投資所得の限度税率の水準というものは、これは二国間、両国間の投資の方向性等を踏まえて交渉を行うことで決定されると、そういうものでございまして、何か一定の基準に統一するといったものではない、そういう発想はなじまないものであると思っております。我が国の租税条約の中には、条約相手国との投資交流を促進する観点から、先生ご指摘のように使用料等について源泉地免税としている条約もございますが、本条約につきましては、ポルトガル側の税収確保の要請等もございましたので、それを考慮にしつつ交渉を行った結果、使用料等につきましては源泉地免除の規定を設けないということになったわけであります。村上雅俊君。それでは次に、旅券法について伺いたいと思います。旅券法についてもですね、先ほど佐藤委員の方から極めて、詳細なご質疑ありましたので、私からは、この次の一点、人権の観点から、お伺いしたいと思います。パスポートの性別欄は現在男性または女性の表記しかありませんが、例えば性同一性障害の方々の希望も踏まえて、法改正後、今回の法改正後、何らかの対応ということは外務省の方でお考えでしょうか。領事局長、上村司君。はい、お答え申し上げます。確かに国際民間航空機関 ICAO の規則によりますと、旅券における性別の表記につきましては、女性は F、男性は M、または特定されない場合には X ということが明記できることになっております。他方、我が国のパスポートにおけます性別の欄は、これは戸籍に基づいて記載するという法律の構成になってございます。日本の戸籍には性別としては男と女しかございません。
したがいまして今後政府全体として性の問題について検討される場合に外務省としてこの旅券についてもどのような扱いが可能か検討していきたいと考えております。村上正俊君、はい、委員長。それではですね、次の海外における武器使用についてお伺いしていきたいと思います。先ほど長島委員からの質疑の中で、公務員の中で、武器使用する主体これが違うことによって差異が生じてくるのは、極めて不正のような状態ではないかという指摘が、あったというふうに思います。私の方からですね、その武器使用の相手が違うことによって、基準なりが異なってくるというのは、おかしいのではないかということについて、順を追って質疑の中で明らかにしていきたいと思います。それではまずですね、自衛隊の海外における武器使用というものが憲法9条の違反となるこの理由についてまずは最初にお伺いしたいと思います。外務大臣岸田文雄君。この憲法第9条第1項が禁ずる武力の行使とは、この国家の物的人的組織体による国際的な武力紛争の一環としてのこの戦闘行為 を言うと解しております。この自衛隊の海外におけるこの武器の使用が、これに該当する場合、憲法違反ということになります。また、他方この武器使用がすべてこの憲法第9条1項の禁止する武力の行使に当たるわけではありません。例えば、この我が国の個別的自衛権の発動たる武力の行使は当然認められますし、また警察権の行使としての武器の使用、さらにはこのいわば自己保存のための自然的権利としての武器の使用、また武器等のこの防護のための、防護のための武器の使用、自衛隊法、第95条にあるような例です、な事例ですが、この、こうしたものにつきましては、この憲法第9条1項の禁ずる 武力の行使には当たらない、このように解されております。村上正俊君。はい。武力行使に当たらない場合としてですね、個別的に、自衛権の発動あるいは自己保存型の防護といったものを挙げておられましたけれども、相手が国または国に準ずる組織である場合には憲法9条が禁じる武力行使に当たる恐れがあるという理解でよろしいでしょうか。はい。大臣官房新見参事官。申し上げます。まず今大臣からもご説明いたしましたとおり、武器使用武力の行使の定義、武器の使用についてはご説明させていただいたとおりでございますが、まず国際法上の概念といたしまして、今委員からご指摘ありますような国家に準ずる組織ということの意味について確立された定義があるとは承知しておりません。でその上で、我が国においての憲法解釈上まさにその国家に準ずる組織についてですね、国家そのものではないけれどもこれに準ずるものとして国際紛争の主体になり得るものという概念がございまして、そのコンテクストで憲法の解釈との関係で武力行使の関係が問題になるわけでございます。村上正俊君。はい。今、3時間からですね、国に準ずる組織についての、概念としてというお話ありましたけれども、国に準ずる組織というものの定義というものはどういったところになるのでしょうか。大臣官房参事官新見淳君。国に準ずる国家に準ずる組織、これは憲法解釈上の考え方でございまして、国家そのものではないがこれに準ずるものとして、国際紛争の主体となり得るものというふうに用いるものというふうに考えております。村上正俊君。はい。国際法上の定義はないと。で、翻って国内法上はですね、武力紛争の主体となり得るものとして今まで国内で用いてきているということだと私自身は理解いたしましたが、これは、定義が存在するということなんでしょうか。それとも、定義が存在しないけれども法の基準として運用されてきたということなのでしょうか。新見淳大臣官房参事官。
今委員からもご指摘ございましたとおり、また私からも説明させていただきましたとおり、これは憲法解釈上の概念といいますか整理でございます。そしてこの国家に準ずる組織と申しますのは、まさに自衛隊が活動する地域におきまして、国際的な武力紛争、すなわち国家または国家に準ずる組織との間において生じる武力を用いた争いでございますけれども、それが存在するか否かということを判断する際の要素でございます。したがって具体的に一体どういう場合、どういう主体についてこれが該当するかということにつきましては、実際は個別具体的に判断するということになっております。村上雅俊君。今ですね、これは外務省の所管の法律ではございませんが、自衛隊法の改正案が提出され、政府として提出されておられるわけで、自衛隊法を改正して、邦人救出のために陸上輸送を追加すると。しかしながら、こういったことをしてもですね、例えばこの国に準ずる組織という定義が曖昧であることによって、自国民を、海外で見捨てなければならないという場合が生じるのではないかというふうに私自身は、考えますが、この点についてはいかがでしょうか。大臣官房参事官、新見淳君。お答え申し上げます。これ外務省からお答えすることが適当かどうかありますけれども、あくまでもこの国または国に準ずる組織という考え方につきましては、憲法上の解釈として従来よりこの国会も含めて議論され、そして整理されてきた話でございますので、今委員ご指摘のとおり、その実際の現場での問題もおっしゃるとおりでございますけれども、やはりその憲法の解釈との関係についてはですね、これは慎重にきちっと検討する必要があるというふうに考えております。村上雅俊君。もう少しですね、個別のその事例というものに、踏み込みながら考えていきたいと思います。海外、海賊のですね、対処法に基づいて自衛隊の武器使用が、憲法9条の禁じる武力行使ではない理由というのはどういうところでしょうか。内閣官房長田内閣審議官。お答え申し上げます。海賊対処法、現行の海賊対処法でございますが、これは海賊行為に関する罪と、海上保安庁あるいは自衛隊による海賊行為への対処について規定をしております。同法に基づきまして自衛隊の武器使用が認められておりますが、これはある行為が海賊対処法に規定する海賊行為に該当する場合に限られております。我が国の刑罰法令が適用される犯罪行為犯罪たる海賊行為を行ったものに対しまして、自衛隊が同法で認められる警察権の行使として法令の範囲内で武器を使用することにつきましては憲法9条で禁止をする武力の行使に当たらないというふうに解釈をしています。村上雅俊君。はい。今のご答弁についてですね、海賊対処法において事故または事故の管理下にある者の防護のために武器使用ための武器使用でも自衛隊自身の武器を防護するための、武器使用でもないというのに、海賊に対処するために武器使用が認められている、これというのはですね、武器使用に関する政府統一見解と矛盾するのではないというかというふうに考えますが、この点についてはいかがでしょうか。長田内閣審議官。大臣が先ほど答弁された中にもございますが、これはあくまでも警察権の行使としての武器使用であるという観点から、これは憲法9条で禁止をしている武器使用に当たらないというふうに考えています。村上雅俊君。このようにですね、海外における武器使用について、解釈と現実が最も矛盾していると思われるのは、この海賊対処の問題ではないかというふうに考えます。なぜかと申しますと、例えばその一つの、事例を考えてみたいと思うのですが、現在ですね、我が国が、ソマリア沖で海賊対処を、現実に行っているわけであります。ソマリア沖のですね、航海の上で例えば P3C が、紹介を行っていたところ、海賊対処法に規定する海賊行為が行われたと確認された場合ですね、この海賊は私人であると、すなわち今まで質疑の中で出てきた国でもなく、国に準ずる組織でもないと
というふうに理解いたしますが、この理解で、私自身の理解で正しいでしょうか。長田太内閣審議官。委員のご指摘のとおりで結構だと思います。村上雅俊君。それではですね、その今申し上げたように海賊が、国でも国に準ずる組織でもないと。でその海賊が海賊対処法に規定している海賊行為を他の国の艦船に対して行っていた場合、例えばアメリカの艦船が、米海軍の艦船が取り締まりを行っていたところですね、その海賊が海賊対処法に規定する海賊行為を行っていると。でそこに、その海賊がですね、アメリカの艦船に対して、ロケットランチャーで攻撃を仕掛けたとすると。この場合に、その場に急行した自衛隊の艦船、近くにいた、自衛隊の艦船がアメリカの艦船を防護するために武器を使用すると。そうした場合に、この自衛隊が武器を使用した相手というのはですね、海賊なので国でも国に準ずる組織でもないと、そういうふうに理解するのであれば、憲法上の評価というのはどういったところになるのでしょうか。9条に違反するのか違反しないのか、この点についてはいかがでしょうか。長田太内閣審議官。あくまで海賊対処法で想定をしておりますのは、いわゆるその私有の船舶との乗組員が指摘目的のために行う不法な暴力行為、抑留または略奪行為ということを考えておりまして、今先生のご指摘のような行為が現実に、ソマリア等の沖で発生をしているということは考えておりません。村上雅俊君。すみません、私はですね、家庭でお尋ねしているわけでございます。でまた、ソマリアの沖でですね、米艦船に対して実際に海賊が攻撃を仕掛けている、こういった事例は発生しているわけでございます。ですので改めてお伺いいたしますが、ソマリアの沖でですね、海賊がアメリカの艦船に対して攻撃を仕掛ける、でその場合に自衛隊の艦船が現場に急行して、この自衛隊の艦船が、海賊に対して武器を使用する、その場合この海賊というのは国でも国に準ずる組織ではないということになると思いますが、この場合の武器使用についての憲法上の評価、そして9条に違反するのかしないのか、この点についてお伺いしたいと思います。長田内閣審議官。あくまで海賊対処法で想定をしておりますのは、海賊がいわゆる民間の船に対してそういう不法な暴力行為、抑留、略奪行為を行うということについて、自衛隊の武器使用を認めているわけでありまして、先生の、家庭のケースについては特に想定をしておりません。委員長。村上雅俊君。海賊対処法の想定を吐いた場合、海賊対処法が想定している範囲を超えた場合の事例について私自身今お伺いしているわけであります。もう一度お伺いいたします。ソマリア沖で海賊がアメリカの艦船に対して攻撃を行う、そしてその場に自衛隊の艦船が向かう、自衛隊の艦船が海賊に対して武器を使用する、その相手方は国でも国に準ずる組織でもない海賊であると、そして我が国の艦船、自衛隊の艦船がこの海賊に対して武器を使用するというのは海賊対処法の範囲内ではないかと私は考えますが、この点、そしてこの武器使用というのは憲法上9条でどのように考えられるのか、これについてお伺いしたいと思います。できるかできないかも含めてしっかり答えなさい。長田内閣審議官。あくまで海賊対処法を所管する私の立場としては、
先ほど申し上げましたように、民間の船に対して、海賊行為を行った場合についての、この現行の海賊対処法での理解としては、それが警察権の行使として、憲法9条の範囲外であの、憲法の9条が禁止をしている武力の行使ではないというふうに考えておりまして、まあ、先生のご指摘のような例につきまして どう判断するかについては、現在政府内でまだ確たることについて私どもから答弁する、権限といいますかそういう立場ではないというふうに考えています。村上正俊君。すいません、今日はですね、法制局においでいただいていないわけですので、なかなか踏み込んだご答弁がないということ自体は私自身は理解いたしますがはいこのようにですね、今、順を追って明らかにしてきたようにですね、私が今申し上げた、このケースというのはですね、第一次安倍内閣で安保法制今が示した4類型集団的自衛権の4類型のうちの 米韓防護の事例に極めて近似しているのではないかというふうに私自身は考えます。あと先ほどですね、長島委員の質疑の中でもありました通り、現場でですね、現場の指揮官が攻撃を仕掛けているものについて、国なのか、国に準ずる組織なのか、あるいは海賊なのかについて、即座に判断するということは、極めて難しいわけであります。また、その判断が異なっていたからといって、訴求的に憲法上の問題が生じる、あるいは、法的な責任を問われるということもないわけであります。ちなみにそうであるならばですね、私が今ご紹介したようなケースというのは集団的自衛権、先ほど申し上げた安保法制今が示した4類型のうちの集団的自衛権の米韓防護の事例について極めて近似しているというふうに考えられますので、実際に今先ほどお話し申し上げたようなソマリア沖でこういった事例が起こるのであれば、我が国はすでに集団的自衛権を行使し得る立場にあるというふうにも考えられるというふうに私自身は考えます。何を申し上げたいかというとですね、これは別に言葉遊びとかですね、あるいはこういう事例があるから政府として困るだろう、そういったことを申し上げたいのではなくてですね、このことほどさように今まで海外における武器使用に関するこれまでの政府の憲法解釈ということについて極めて齟齬があったりですね、おかしな点があるということを私からご指摘申し上げたいと、こういった点をしっかりと政府として検討して、そして、例えば安保法制今で示されているような4類型の集団的自衛権についてもきちんと考えていくと、個別の事例について、そして何よりも個別の事案ケースにおいて指揮官が困らないように、そして一人一人の我が国の公務員が命を、こういった法的な解釈の問題によって命を落とさないようにしていくのが我々の政治家としての務めであるというふうに考えますが、最後に大臣からご決意、ご感想をいただきたいと思います。外務大臣岸田文雄君。まず安保法制今の議論につきましては、引き続き議論が続けられています。この議論のこの成果、しっかり確認をしたいと存じます。そして先ほど来のこの委員のこの質疑を聞いておりまして、改めてこの法律的なこの議論、法律上の議論と、そしてこの具体的な事例との兼ね合いにおいてですね、よりこの現実的なこの解釈が求められる、こういった問題意識は共有いたします。これをこのしっかり埋めていくのが政治の役割かと存じます。そうした問題意識を持って引き続き取り組んでいきたいと考えます。村上正俊君。たまたまですね、今日は長島委員のその主体として、武器使用する主体として、主体が違うことによって差異が生じるのはおかしいのではないかという点
ご質疑がありました。そして私の方からは、武器使用する相手方によって相手方が異なるからといってさまざまな差異が生じてくるというのはこれはおかしいのではないかということをご指摘させていただいたと思います。改めて政府でもしっかりとした検討を進めていただければと思います。これで私の質疑終わります。ありがとうございました。